野島 T リーグ2025-2026シーズンは T リーグ公式 YouTube メンバーシップで。大学まもなく試合開始です。両チームの選手はコートにお入りください。ここで第2マッチのジャッジを行う審判をお知らせします。主審池田美穂、副審柿平進が担当いたします。さあ五十嵐文也、もう炎はついています。その心にオレンジの魂に炎は灯っている。さあぶつけよう、静岡チアの五十嵐文也。第2マッチからシングルス5ゲームマッチの各ゲーム11点選手です。ファイナルゲームのみデュースがある。そこまではデュースありません。さあ一気にいきますよ皆さん。静岡ジェイドに来てくれた男、その一撃規格外嵐も呼ぶザ・バーナビ五十嵐文也。さあ行きましょう。五十嵐文也と一緒に戦いましょう。さあ行くぞ、静岡県の五十嵐文也。五十嵐 VS 木造りファーストゲーム、木造りというサーブラブオール。
4. もう一本。Red 5-9. Red 5-9.ご覧いただきました通り、ただいまのゲームは11対5。タイムマッチ第1ゲーム。取ったのは TT 埼玉、木造優斗。ゲームカウント1対0。さあ、勝負に行ってますよ。五十嵐ふみや勝負に行ってます。さあ、どんどん私たちが、ファンのみんなが力を加えてあげましょう。一緒に応援お願いします。最後、J！セカンドゲーム、五十嵐トゥーサーブ、ラブオール。
レッドワンラウンド。
さあこの勝負どころ粘りどころですよ皆さん。五十嵐文也と戦いましょう。Game on, J.
Game point, Jake.
Red 2-3.タイムアウト、ビーズ埼玉、木造り優斗。さあ皆さん、ここは乗っていきましょう。五十嵐文也に引っ張ってもらいましょう。いくぞ、静岡 J。さあ行きましょう。打ち込め静岡 J の五十嵐文也。3-4。
レッドセブンナインレッドセブンナインセブンテンさあ一本で参りましょう。いくぞ。まだまだまだ。せーので五十嵐文也。ご覧いただきました通り、ただいまのゲームは11対7、取ったのは TT 埼玉、TC クーリービート。これでゲームカウントは2対2、2オール。ファイナルゲーム突入です。ファイナルゲームは6オールからのスタート。2ゴールになるとデュース、2点差がつくまで続きます。さあ今、五十嵐文也、最後まで自分の卓球をやろうとしていましたが、強気でした。いきますよ、このゲームいきますよ。静岡チェロ、五十嵐文也、押し切れ。さあ行きましょう。五十嵐文也に勇気の拍手を送りましょう。いくぞ、五十嵐文也、静岡チーム。ファイナルゲーム木造りサーブ6オールさあ一本通じゃあ静岡チーム文也。さあこの一本で参りましょう。皆さんパワーを送ってください。文也に一緒に戦おう。さあ、どこだ勝負どこだ。五十嵐カードアウト、静岡チ
さあ粘るぞ。強気強気いきましょう。五十嵐文也。打ち切った五十嵐文也。ご覧いただきました通り、バラエティマッチシングルスはゲームカウント3対2、TT 埼玉木造優斗選手の勝利となりました。両チームの選手に大きな拍手をお送りください。これでマッチカウントは2回で TT 埼玉のリードと変わりました。皆さん、後半ここから静岡 J の満開の時ですよ。気持ちを作りましょう。さあハーフタイムです。7分間のハーフタイムに入ります。再開は3時23分3時23分の再開です。それでは静岡 J のパートナー CM ご覧ください。私がこれからの日本を作る。大げさに聞こえるかもしれませんが、私の仕事は建設の未来を変えていく。全国の建設現場